相模頃から1061年以降かは、平安時代後期の家人である。中古36河川、尿棒36河川の一人。ジップは、不詳で、摂津玄児田島守頼光の養女。母は、能登守義茂の保津将の娘。相模近世の百人一種カルタ署名は、お辻獣。10代の頃、立花即長の妻となるが、離別、1020年以前に、 大江康介の妻となり、相模の女房名で呼ばれるようになる。夫の認知相模国に随行したものの、結婚生活が破綻し、1025年頃離別した。この頃、史上大納言、藤原均等の側男であり、自身も、歌人として名高い中納言、藤原定頼との恋愛も知られている。やがて一条天皇の第一王女治おさむしない神に、出資。 1049年内新能皇居後は、さらに、ご鈴作天皇の王女有子内新能に仕えた。この間、数々の歌合わせに名を連ね、ご鈴作、ご霊税調の花壇で活躍した。彼女は、和歌六人党の華道の指導的立場にあったばかりで、なく、農院防止、泉式部、源、京信などとの交流もそれぞれの歌集から伺える。ご修和歌集では、 泉式部に次いで、第2位の日衆歌数を誇るほか、以降の直線集、歌集等に多数作品を残している。我が草を込めてしめたる春なの,のに、我より、他のすみれつますな、ルフボン、相模二230何か思え何をか嘆く春なの,のに、君より他にすみれつませじ、ルフボン、相模百329もえまさる、焼け野ののべのぼすみれつむ人絶えずありとこそ聞け、ルフボン、 相模百433、英章6年、代理歌合わせに恨みわび干さぬ袖田にあるものを恋に、口難名こそをしけれ、ご衆岩歌州、第十四恋四。ありがとうございます。